みんなごめん、やばい。荒川大成長してます。やばいことなってます。野菜焼きました。あかりのストーリー見て美味しそうと思って、あかりって存在が美意識みたいなとこあるじゃないですか。私も頑張ろうって思えるっていうかさ、うわ焼こうと思ってさ、ちょっと見た目めっちゃ悪いねんけど、わかる？ちょっと汚いねんけど、めっちゃ私野菜めっちゃ好きやから、原案の前行った。食べたことないねんけど、もう食べてこう。まあ我慢できんのでさっきちょっと食べちゃってんけど、焼きすぎ？山芋の焼き加減がわからん。プチトマトも焼いた。玄米食べてみよう。うん、わかった。弾力、なんか白米からちょっとだけやる気ないみたいな、よう噛まなあかんみたいな、そっち系かな。何年か前よりは収入上げになったんですよ。儲かったお金は野菜に使おう。で、農家さんとこうギャルはツーツーみたいな感じでさ、農家さんに感謝。美味しすぎ、美味しすぎな。土に感謝、太陽に感謝。だから食物連鎖の中にギャルは入ってるんかもしんないです。ほんまに火を照らす、土が、植物が育つ、ギャルが食べる、ギャルが痩せる、ギャルが感謝。だからそういうトライアングルなんかもね、地球って。玄米食べてるんですけど、私玄米食べてるんですけど、何がちゃうんやろ、何がいいんやろ玄米って。わからんまま食べてる。あかりんが食べてたから。私あかりんと渋谷凪沙ちゃん大好きで、ほんま尊敬してて、あんな強くて優しくて、なんやろな、背中でずっと引っ張っていってくれてるというか、ほんまにかっこいい。私はあかりんと渋谷凪沙ちゃんについていく。同じ26歳なんですけど、二人とも心武士やもんね。ほんとな、歌の場の技とやってもいいし、お腹いっぱいになってくるな、ちゃんと。よっしゃ。なんかレンコンは水切りしたやつを焼いた。水切りしてあるやつ、きんぴらごぼうよ、知らんけど。うん、エビが美味しすぎてもう頭痛なる。もうお腹いっぱいになってくるな。信じられへんぐらい野菜焼いた。子供の時に家族多かったからさ、野菜があってスープがあってみたいな食卓じゃなくて、大きい皿にボンで食べ、みんなで食べ、なんか白ご飯と食べみたいな感じやったから、あんまサラダとかが触れてこうへんくて、食べたいなみたいな、ちゃんとしたサラダ食べてみたいなみたいな思って、大人になってからめっちゃ野菜好きになったかも。え、野菜焼くだけですかみたいな、これ先生焼くんですかっていう。玄米納豆かけたら美味しいかな。とろろ、なんかちょっと高い和食屋さんとかで見たことあるような気がすんねんな。醤油かけてもいい？私いつも野菜ラーメンにぶち込んで食べるみたいな感じだったけど、とにかく野菜焼いて、とにかく野菜食べて、スープ飲んで、ご飯行ったらいいんか、少なくともいけるってことか。テレビでようやってるやつって、それ嘘つけって思ったもん。そんなスープさ、そんな言って一緒ですやん、一緒ですやろって思ったけど、むっちゃお腹いっぱいになった。相性完璧、清水翔太と加藤ミリア。耳にもう流れてもだってよかったって
夜の空星になり輝くよ。最近朝昼晩お金かかるからおにぎりとか持って行ってたんけど、玄米のおにぎりと焼き野菜持っていこうかな劇場に。ちょっと朝早い時は妹に作ってもらおうかな。動画でお願いしとこう。ごちそうさまでした。もう何時、夕方ぐらいか。じゃあこの後もう一踏ん張り頑張りましょう一日。じゃあバイバイ。